よし、続きやろう。ジェイク編チャプター4。バイクで駆け抜けるぜ、この野郎。しっかり捕まってろよ。飛ばすぜ。捕まってろ。ユーホーユーホー。ニーニーが動かすの。いてー。危ねえ。あ、いて。くそ、なんか爆発した。危ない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 。障害物ちょっと、飛んだ。飛んだ。痛い痛い。飛んだー。シェリー、あいつを撃ってくれ。よし、走るぜ。お尻が痛いんだけど。それくらいは我慢しろ。ケツが痛いのは我慢しろ。熱っ。あいた。うわー、くそ。うわでんでん。くそ。ニーニーがさ、バイクが動かすと。バイク、車にぶつからんように、危ない危ない危ない。よいしょー、ナイスカーブ。走れ。さあ、トラックにぶつからんようにね。熱い。やばい、車がめっちゃ来とる。トラックある。おー、車。わー、じゃー、くそー。もう。ここむずい。トラック避けて、車避けて、で、こっち行って、左側に寄っといて、車避けて、左側に寄って、右側に、くーっそもう。左にさ、もうちょっとでさ、トラックに当たるとこからさ、避ける。いった。おりゃー。シェリー、待ってろ、シェリー。今助ける。怖え。乗れ。オッケー。怖え。危ない。
怖えって。ああ、タンクローリーが。タンクローリー。撃てシェリー。タンクローリー撃てシェリー。いけ。ニーニーが動かナイス。シェリーのとこは俺は動かさんでいいよし。飛ばせ飛ばせ飛ばせ。危ねえ。はい、車にぶつからんように。危ないっと。おいちょっと。おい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 。ダンボール邪魔だ。またヘリが来た。避けろー。突っ走れ。捕まってろ。怖いな。左側に寄っといた方がいいよな。痛い。くそくそすぐ事故るな俺。捕まってろ。痛い。くそてれー。きついってここマジで何分かけてんだよここで。危ねえ危ねえ。バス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 。車車。よし避けた避けた。突っ走れー。熱っ。くそー。熱い熱い。ヘリ来た。ああ車が飛んできた。車が飛んできてる。車が飛んできてる。うわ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 。やばいやばいやばい。行くぞ。よいしょーい。オッケー。やっとここまで来たぜ。いってやべえ。爆発した。バイク爆発した。大丈夫よ。行こう。そうなんだヘリだ。さっきのヘリかこれ。だな。あ、クリスがいる。お仲間も来たみたい。いいだろう。全員まとめて相手してやる。かかってこい。もう俺は容赦しねえ。もう素ではやめる。さむすぐ。痛えな。
やめろ。撃つな俺を。もうミーミー見つかっとる撃つな俺を。あー、敵がおる。てめえ逃げんじゃねえぞ。やべ。なんか変異したこいつ。足が変異したこいつ。オラ。おい、この野郎。どこ撃ってやがるかね、この野郎。ハエみたいにバタバタ落ちてくぜ。オッケー、倒した。あー、いってやりやがったな。朝までかかるかと思ったぜ。行くぞ。朝までかかるかと思ったぜ。行くぞ。よし、弾取って。ここか。あーらよっと。こっちか。あらよっと。ここだな。おいお、なんかビルの中入った。こっちだな。となんだ、めっちゃおるぞ、なんか向こう。弾がね、ぶっ潰す。さあな、今から考えんだよ。苦戦してるっぽい。お手本見せる。炸裂弾なら対抗できそうです。いて、この野郎。クソがよ、上がってくんじゃねえやと思う、この野郎。これか。上にいんな、今やつは。撃ってくんな。あれ、やった。こっからならいけそうだな。こっちに来い。撃ってやるよ。
出たな。おい、ビルの後ろに隠れんじゃねえ。出てこい。あれただのヘリコプター。上にいる、真上に。来んじゃねえ、てめえ、この野郎。クソザーコ。上にいんだろ、まだ。いるな。クソ、撃てねえ。めっちゃ近くにいるけど、撃てねえ。上にいる、今。真上にいる。そこにいる、今。そこ来られると撃てないんだって。オッケー、当たった。あと一発撃ったら壊れそうなんだけどな。あー、クソ、外した。もうクソが。サンキュー。あー、クソ、外した。あっち行った。ここおれさあ、当たったんだけどな。壊れなかったな。当たんね。もう弾がね。倒したか。よーし。ヘリコプター墜落。よーし。クリスが見てる。さあ早く行きましょう。誰とも接触するなって言われてるの。俺がウエスカーの息子だって知ってんのか。そんなはずないわ。なぜ？いや、神経逆らってしまっただけか。その女ジルバは FOD と TVer で配信中。何言ってんの？物を忘れないようにだ。あんなごついヘリに追われたんじゃたまんねえや。1500万ドルする代物だ。組織って金持ちだ。石油王でもバックについてるんじゃないの？石油はね、俺の国の大抵項目はアメリカってことになってるけどな。何でもかんでもアメリカのせいにされるのよね。でも今回それはありえない。あのね、バイオテロは今まさにアメリカでも起こってる。世界中が地獄行きか。それを救えるのはあなただもう荷が重すぎて腰が砕けそうだぞ。シェリー。どっち向いても追っかけだらけだ。辛いね。
よっとよっとどっちを向いても追っかけだらけだ。人気者はつらいね。見つからずに行くのは無理ね。そこか。ほっ、やっとよっとよっとさあよし、先へ進むか。行くぞ、シェリー。了解。了解了解。ひでえ刺繍がイドリアを思い出すな。
爆弾取れんかった。ショットガンゲット。間違えた、撃ってしまった。取れねえし、リモコンもいらねえし。やべえ、落ちた。落ちた。丈夫なのが取り柄でね。スーパーガールほどじゃないが。口が叩けるなら平気。やばいやばい。人数がやばい。くそ。よいしょ。おい。マジで言われなくても仕方ねえよ。あんなもん。倒したか。落ちてきたー。なんだ飛行機、ヘリコプター、飛行機か。アメリカの飛行機。
あれはレオンたち。レオン。シェリー、なんでここにいる？彼を保護しに来たの。そういえばエージェントになったとは聞いた。レオンこそどうして？テロの首謀者を追ってきた大統領補佐官のシモンズだ。嘘。何かの間違いよ。シモンズは私の上司なのに。あいつの部下なのか？ええ、今から会いに行くところ。奴は今どこだ？教えてくれ。ジェイク。ここは私に任せて。おい、誰とも接触するなんて命令されてるんじゃなかったのか？レオンだけは別よ。私をラクーンシティから助けてくれたの。まあいいだろう。危ない。びっくりした。なんだよ。レオン、見て。わ、また来たよ、筋肉バカ。またあいつか。もうんざりするほどだ。しつこいなあいつ。すっげえな。わかるよ、その気持ち。そのうち慣れるさ。胸に気をつけて。了解。あれ使えそうだな。間違えた。よしよし。で、これを押す。落ちろ。こいつも押しとこう。落ちろ。で、飛ぶ。おら。おら。早くここを離れましょう。どっか行ったな。おい、了解。了解。了解。危ない。こいつら落としとくか。いった。うわ、登ってきたこいつ。バス来た。狭い狭い。離せー。捕まったなんか。なんか捕まった。離せこの野郎。この野郎離せ。全部この野郎。よくも捕まえやがったな俺を。
これでスペアが出てくる。スペアまであるのか。化け物にしては用意周到ね。こっちもいけるな。ちげえよって言ったところでどうにもならないか。おらほら倒したか。いいか、俺たちが行くまで絶対に。おい、あいつがお前の言ってた英雄なら大丈夫だ。行こう。そうね、急ぎましょう。おいしょ。とりあえず今は先に進むしかねえ。よいしょ。おいしょ。あの河口の先がクーチェンよ。よし、行こう。シモンズのことが心配か。大丈夫だよ、行こう。お前か。くそ、誰が。出たー。いい感じしてんぜ。
よっしゃ倒した。海に落ちた。看板が倒れた。橋になった。浮かび上がんなよ。あのボートに移れ。今水面が光ったみたいなんだけど。さあ鉄骨に当たったんだけど、しぶてえなこの野郎。オッケー。よいしょ。今の何だったんだよ。わからないけど、誰かが助けてくれたのは確かで。もう少しで待ち合わせの場所よ。タイタニック並みの船旅だった。エイだ。ああ、ミンチになった。ミンチになった。チェーンソー野郎がミンチになった。はい。もうすぐです。わかりました。急ぎます。なんだ、また上司かよ。今のとこは。じゃあ行こうぜ。オッケー。レオンの言ったことが本当だったら、一人で逃げて、たとえ何があってもね。
いいところに来た。今すぐこの二人を捕まえてくれ。あなたがテロに関与しているというのは本当ですか？なんだ、君まで奴らにたわごとを吹き込まれたのか。答えてください。アメリカのため、ひいては世界の安定のためだ。大統領を殺したことがアメリカのためだ。大統領が死んだ。そうなんだよ。何のせいなんだ。どこまで卑怯なの？片付けるぞ。あっちの二人はまだ使える。たく無茶しやがって。で、この先どうすんだ、英雄さんよ。あのドアまで走れるか。戦わないのか。お前はシェリーを守ってくれ。早く出てこい。私も忙しいんだ。二人はどうするの？シモンズを片付ける。これにシモンズの欲しがってる情報が入ってる。シービリスを止める方法。ありがとう。FOS に二人の方を頼むから。さあ行け。なんかこのシーンレオンがかっこいいんだよな。早く逃げて。嫌なこっちゃ。約束でしょ。忘れた。終わった。長かったな。チャプター4。よっしゃ、ランク B か。まあまあだな。とりあえず次回はラストチャプターだな。チャプター5。チャプター5まで、チャプター4までご視聴ありがとうございました。多分次回でラストです。次回で最終回です。ということでまたお会いしましょう。次回も見てくれよな。